初めてウクレレ、こっちソプラノサイズでございます。今日はコンサートサイズのこの初めてウクレレもあるので、一緒に弾いてみましょう。おい、サイズが大きくなりました。サイズですね。はい、こちら初めてウクレレシリーズなんですけど、これまずね、やっぱりあの名前の通りなんですけど、あの最初ウクレレ始める最初の一本、ぜひ始めてほしいということで、この初めてウクレレ、という名前をつけているんですけれども、あともう一個意味があって、あのウクレレも楽しんでるという方に、おすすめしたいんですけど、誰か大好きな人、大切な人にもこのウクレレ弾く楽しさお届けしたいなということに、時にこの初めてウクレレをこうプレゼントしていただくのもすごくいいなというふうに、これのウクレレでウクレレ始めてよっていう意味で初めてウクレレというふうに命名をしております。なんといっても今言ったようにこれ始めやすいってこと、つまりですね、すっごいリーズナブルなんですよ。でこのウクレレに関しては、Amazon でも、G ラボでも販売してますし、Amazon でも販売しております。あと初心者セットということで、チューナーとか弦がセットになっている、もうワンパッケージの。で、すごいね、便利な、プチ教則本みたいなのもついてるんですね。そちらの方のセットもね、すごいおすすめなんですけど、このウクレレは、なんでリーズナブルかと言いますと、実はですね、この初めてウクレレのシリーズは、ベトナムでモジャ君が作っているものでは、ないのでございます。はい。とは言ってもですね、我々 G ラボがですね、世界中を駆け巡って、本当に、G ラボのこの G マークを、ここに、つけるのに値するかっていう、製造工場をですね、もう洗いに洗ってですね、もう何年、開発にも何年もかけた、ものなんですね。で、今はですね、これは中国の工場で作っているんですけど、その中でも厳選されたもうね、もう本当にね、ものすごい、やりとりだったんですよ。その膨大な情報の中で、サンプルとかを何十回もこう、やりとりして、生まれているものでございます。はい。特徴はですね、ちょっと今からスペックを言っていきましょう。サペリという木材が使われております。はい。サペリというのは結構最近ね、アコースティックギターのでも使われているんですけど、これはね、合板という、まあ、要はですね、単板と合板の違いっていうのはちょっと説明すると時間かかるんですけど、分かりやすく言うとベニヤ板みたいにいろんな木材がこうキュッとこうラミネートされているということで、確かにですね、単板という方が音はいいんですけど、ただしこっちの強いところは強度です。すごい強度があって、なおかつですね、ものすごい勢いでこれ軽いんですよ。はい。このね、ガズの初めてウクレレの特徴、まず軽いです。これすごいですよ。持ったらびっくりします。はい。そしてですね、ネックはですね、マホガニーという木が使われております。これね、アフリカで採れるマホガニーということなんですけど、これもね、すごく美しい木ですよね。雰囲気と違う感じになっています。そしてですね、G ラボの特徴といえば、やっぱりネックの握りやすさと弦高の低さなんですけれど、ベトナムで作られているモデル、みたいに、こう、本当に職人さんが一本一本こう調整しているというものではないんですけれども、この価格帯にしてはですね、弦高はかなり抑えられている、ものだというふうに、辞任しております。はい。やっぱりね、安いウクレレっていうのはですね、この辺が一番選ぶときに、
もうこれより安いウクレレもたくさんあるんですけど、こういうところでですね、かなり差が出ます。そういうものの中では、この辺にこだわりまくってるというのが、この、ガズの初めてウクレレの特徴でございます。はい、なんで、これからウクレレスタートしたい方が、まず一番最初に、手にしていただけるウクレレとしては自信を持ってお届けできるかなというふうに思うウクレレでございます。そしてこのペグなんですけど、はい、こうオープンタイプのギアペグといって、これをね、くるくる回して、チューニングしていくんで、これがまあ、いわゆる、一般的にスタンダードのペグになってますね。今ね、Gラボのウクレレたちって、このストレートの真後ろに出る黒いやつが主流なんですけど、こちらはですね、その流れとはちょっと違って、初めてウクレレでは、この通常のギアペグを採用してるんで、まあ、これは普通に使いやすいペグとなってます。で、このサイズの違いなんですけど、やっぱりソプラノウクレレの方がちっちゃい、コンサートウクレレの方が大きいということなんですけど、コンサートウクレレの方が大きいだけあって、ボリュームも大きいんですね。で、弦のテンションといって、この張り心地、弾く感じの手応えも結構違うんですよ。まあ、なんで、どっちがいいかってことも、もちろんお好みなんですけれども、はい、こっちの音が大きくて、まあ、どっちかというとしなやか、こっちの方がちっちゃくてコロコロしたサウンド、そんなような特徴があると思います。まあ、でも、ボリュームは今聞いてもらってるよ。音もすごく、響くんですよね。もうカラッと乾いたサウンドでございます。はい。で、なんか見えますけど、超軽量、そしてリーズナブルな価格が特徴となっております。はい。ガズの初めてウクレレ。ぜひ最初の一本と、あと、大切な人にね、ウクレレ音楽始めてほしいなと思った時にプレゼント、なんか誕生日プレゼントとか、クリスマスプレゼントとかでも最適だと思います。はい。そしてこれ合板ですごく丈夫なんで、いつでもどこでも車にずっと置きっぱなしとか、まあずっと置きっぱなしは良くないにしても、なんて言うんですか、ちょっと過酷な状況にも単板ウクレレよりはるかに耐えうるんで、例えばキャンプに外に一晩中置いておくっていうのも、単板ウクレレだとちょっとね、それはやめた方がいいって感じですけど、気軽にですね、この持ち運べるという意味では、すごくこの合板はね、そういうところはすごい強度があるっていうのはすごい特徴になってますんで、その辺が初めてウクレレの特徴になっております。はい、ガズレレ公式ホームページでも詳しく紹介してますんで、ぜひご覧になってください。